より質問少々、遅れておりますけれども、本日のアミコドームの、プログラム、最後を務めていただきます、ゑびす連の皆様、準備が始まっております。改めまして本日は、足元の悪い中、台風も近づいております中、こちらのアミコの会場までですね、足を運んでいただきましてありがとうございます。最後までですね、またお付き合いいただきまして感謝です。依然として足元滑りやすくなっておりますので、ご移動される際には転倒しないようにですね、気をつけていただきたいのと、あとお忘れ物はなさらないようにですね、お願いします。また風が今ふわっと強い風が吹いております。傘ですね、気をつけていただきたいと思います。お客様同士ですね、少しだけ距離を取っていただきますと安全かもしれません。ただいま、本日のアミコドームのプログラムの最後、務めていただきますゑびす連の皆様の、準備を行っております。準備整いますまで今しばらくお待ちくださいませ。ご観覧のお客様におかれましては、落とし物、忘れ物ですね、なさらないようにお気をつけくださいませ。また転倒もですね、滑りやすくなっておりますので、転倒しないようにですね、お気をつけいただければと思います。傘は飛びやすいので、お客様同士ぶつかることを、注意していただければと思います。またステージ上も大変滑りやすく本日はなっておりますので、ゑびす連の皆様も足元を十分気をつけていただければと思います。はい、では大変お待たせいたしました。本日の、アミコドーム最後の、ステージとなりますゑびす連の皆様、よろしくお願いいたします。
エビス連の皆様ありがとうございました。ラストを飾っていただきました皆様に、もう一度拍手を最後にお願いいたします。エビス連さんの皆さんの熱気で、心なしかですね、今雨風止んでますね。熱気で飛ばしてしまいました。どうもありがとうございます。最後まで申し訳ございません。どうもありがとうございます。